今日は8月16日11時45分。風は北北西ですかね。今12345人やってますね。割と風は吹いてそうです。道具は 7.0、 板は110か、ピン38。ほんと強そう。ちょっと結構歩かないか。よいしょ。浅い。気温は35度くらいかな。風が吹いてるので割と涼しいですけど。よいしょ、行ってきます。よいしょ。パワーある。スピンアウトした。じゃあ行く。